笑顔が最高に可愛い彼女が歌うのは私の彼は左利き。のど自慢大会、いやこれはもうスター誕生だ。子供は少しずつ体が動き、もう無意識に気づけば全身ノリノリ。やっぱ昭和の歌っていいよな。大人も手拍子ぐらいあってもいいんじゃないかな。だって今彼女は一番輝いてるんだから。